はいどうもピオキングです。今日はですねショボンアクションという携帯のね、まあ無料なんですけどアプリのゲームをやっていきたいと思います。これはねもうね知ってると思うんですよ皆さんこの鬼畜ゲーをもうこの意地悪すぎるゲームをね皆さんはもう知ってると思うんですよ。ですけどね僕も今までこれやったことないんでちょっとやっていきたいなって思います。まず1の1待って音小さちょっと大きくしますね。よし、それじゃあ早速やっていきましょう。これはアイテムとか多分取れないんですよね。ほら見てほらね、ほら見てほら意地悪いでしょ。ほらね、もう意地悪いんですよ。でこのまま渡っていく。そういう出方ある？そういう出方ある？まあこれもねおそらく踏んで倒あ倒せる。踏んだら倒せんじゃん。オッケーオッケーオッケー。え、キノコとかあんの？これキノコ取ったら死ぬみたいな。まあ、取ってみよっか。ちょっと待って。無敵じゃんこれ。やばくない？ねえ、ほら。何もしない方がいいもん。当たってなくない今。今絶対当たってないよね。まあ、このまま一回出さしておいて、いや踏めるんだってか。ジャンプ、オッケー。そして、この辺なんかありそうだよね、コインとか。もう一面クリアするのにめっちゃしんどいわ、これ。で、ジャンプして、ここ。あー、嘘嘘え？ブロック落ちてくるとかあるの？もうひどー、このゲーム、ほんとに。よし、じゃあこのまま渡っていく。ジャンプ。またブロックか。忘れてた。まあ、キノコ取ったところでなんですよ。これさ、上から行った方が良さそうだよね。こういう風に。ブロック落ちてくるんだったら上から行こう。うおービビった今中間ポイントよっけよっけ中間ポイントくれるんだ。ありがたい。うおー危ねえよかったー。で、これはこれはええジャンプで多分ここ切り抜けない現場。現場とか行った場合。現場とか行った場合とか行った場合もうわけわかんない。なんだこいつうめえじゃねえよ。こっちはクッしまうぞ。それじゃあここもねジャンプして抜けていこう。オッケー。これには当たったらいけないでしょう。あ、なんか顔っぽいの書いてあるね。よしよしよし。うおー貴様の死に場所はここだ。ここじゃねえ俺の死に場所は好きな人の膝の上って決めてんだ。で、この辺を渡っていく。ジャンプ。いいね。よし、ここ振ってくるでしょ。振ってくるでしょ。来るでしょ。来る、来る。よしえ、避けれないんだけど。これ一面クリアすんのにすごい時間かかるんだけど。よし、来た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 。これで、ゴールかな。これ絶対ゴール前なんか、うわ、危な！なあ、今のビーム。危ない、よくよくれたね。よっしゃー、ゴールできたー。意味わかんないんだけど、今の。は？何？どうすりゃいいのじゃあ。飛び越えれってか。危ね！よし、じゃあここ飛び越えようか。じゃん！いけるか？多分飛び越えていくと思うんですよね。よし、じゃあもうちょっと勢いつけていってみる。よし、こんな感じか。オッケー、来た。これでゴールかな。え、待って、はゴール戻れない。マジか、行き過ぎた。行き過ぎたらダメなのか。でもこれでゴール方法はもう分かりましたね。多分これでクリアできると思います。こっからですよ。お前ジャンプして、あーちょっと待って、危ねえ。よし、これでゴールでしょ。ゴールでしょ。よし、来た。やったー。よし、これで次のステージか。なんだこれ。ステージ1より特殊なものが増えたので気をつけてくれ。あとアイテムの一部を利用するかも。なるほどね。じゃ、これより右に行くみたいな。あ、なんもなんない。土管に入るのか。オッケーオッケー。うお待って、今の音楽なんか聞いたことある。これスペランカの音楽でしょ。めっちゃ好きなんですよね、この音楽。いいね、スペランカ。うお、ブロックを侮ったか。わかんないよ、
絶対わかんないでしょ。どこだったっけ。そう、ここここ3段目だな。3段目のブロックを踏まないようにしていこうか。うわー、あぶねー。よし、あぶねー。で、このままジャンプして渡っていく。絶対なんか来ると思った。中間ポイント、やったー、取れた。このまま走っていけない。刺さった、ブロックが頭に。右が降ってきた途端すぐオッケー、いいねいいね、した。まあそんなことだろうと思った。スターはそんなことだろうと思った。キノコ、なるほどね。じゃあこれを、これ難しくないねえ、ここ渡るの。わかった、これキノコを出して右のこの変なやつに取らせればいいんだ。オッケー、渡れんやんこれ。え、どこ行った今。どこ行った。キノコを出すタイミングが結構重要になるんじゃない。そんなところで、あ、いける、いけそう。おーし、来た。よしよしよし、怪しい。めっちゃ取ってみよっか。いや無理じゃんこれ。いやもう無理じゃんこんなの。行けってか、これもう行くよ俺。まあそうなるとは思った。なんかなるよね、アイテム取っても。まあいいことはないだよね、このゲーム。これなんかさ、壊れそうじゃないこれ。大丈夫大丈夫だ、大丈夫。あぶねー、よし、あぶねー。なんか来ると思った。さてゴールさせてくれるかな。普通に普通に普通にゴールさせてくれ。ここまで来たんだ、普通に。あ、でもこっからなんだ、優しい。ジャンプ、オッケー。え、じゃあどうやってゴールすんの。こうやってするでしょ。で、ちょ待って待って、意味わかんない意味わかんない。え、なにこれ。なるほど、わかった。今見た、今あの上のポールのとこに乗ればいいのね。っていうか俺行き過ぎた、もしかして。え、どここれ。あの水色のね、ポールのてっぺんに乗ればいいだけなんだ。なるほどね、こんな感じ。うん、よし、これで多分ここに行けばいいと思うんですよ。よしよしよし、これでクリアでしょ。オッケー、よし、これクリアだ絶対。はい、それじゃあ今日のしょぼんなアクションはここで終わりたいと思います。鬼畜ゲームに耐性がある方はぜひやってみてください。それじゃあ次の動画もまた見てね。この動画が良ければグッドボタン、そしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いします。そして Twitter、TikTok もやっていますんで、動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。